いいですか。はい。で、さっきの、ちょっと待ってください。もう一回右回旋してください。これ、そうですよ。っていうのがあるので、ここに得意な人は指先、苦手な人は頭上骨、どっちでもいいです。で、まずは回線を取ってあげたいので、反対側の肩を持たせます。で、こんな感じで肘と肩をロックしてあげます、ドクターがね。で、このまま右回旋してもらっていいですか。はい、ここまで来たらですね、僕の右手でクライアントの肩と肘をゆすります。右手でですね。そうです。右手なんですね。なるほど。こっち、そっちか。右手か。見やすいようにこう指でやりますね。で、限界までいったら右手か。こっちでサポートしてあげます。これなんですね。割と気持ちいい感じがしますね。接触点はもう押さえたまま。はい。ここでこうグッと押すはい、そうですね。押したまま限界までひねってもらったら、僕がさらに回旋させていきます。右手で。はい、そうです。右手、左はもうついていくままみたいな感じ。押してるだけ。もうそっちも同じふうに押したままですね。で、3回目、ひねります。だいぶいきますね。めっちゃいく。この大きく息吸って、この時が一番大事。吐いて、吐きながらモビリゼーションします。もう一回ですね。で、吐いて、こんな感じ。